今日は、昔ばあちゃんのいとこさんに勧められて飲んでてめっちゃ美味しかった甘酒が届いたのでその紹介です。これどこのかな、長野県の甘酒で、これ高倉健さんも頼んで飲んでたそうです。麹と井戸水だけの手作り甘酒。甘酒って2種類あって、 これみたいなの麹の発酵作用を用いて米から作られたものと、酒粕を水で溶いて砂糖で甘みをつけたやつ、それはよく一般的に言われる甘酒っていう感じで、アルコールきつくて飲みづらいような感じなんですけど、これ本当は甘酒って聞いて最初抵抗感あったんですけど、すごいめっちゃ飲みやすくて、特に冷やして飲んだりしたら美味しくて飲みます。まだこの今甘酒って飲む点滴とかって言われてすごい効果があるとかって言われていろいろ注目されてるんですけど、まず何ですかね、そのブドウ糖が含まれてるんですけど、ブドウ糖の他にビタミン B とアミノ酸とか含まれてるので、まあ、いわゆる点滴の代わりにもなって、江戸時代とかは夏バテ防止とかによく飲まれてたみたいで、と他にもいろいろ効果があって、まず腸内環境を整えて、食物繊維とかも含まれてるんで便秘の解消になったりとか、あとはちょっとブドウ糖含まれてるので満腹中枢を刺激してちょっと飲んだだけでも食欲を抑えたりとか、あとすごい美容にもいいって言われてて、シミとかくすみとか、あとは目の下のクマとか肌荒れとかにも改善する効果があるらしい。血行促進作用とかもあるみたいで、すごい毛細血管に働きかけて代謝を良くしたりとかで、抗酸化作用を抑えたりもするので、ブドウ糖とかすごい、なんていうの、抗酸化作用、逆にな老化現象であったりとか高血圧とか生活習慣病の予防とかにも効いて、すごいいいと思います。これめちゃめちゃ美味しいです。最初びっくりしたんですけど、普通に冷蔵庫で冷やしといて、これちなみにうちのばあちゃんも好きでめっちゃ飲んでるんですけど、この1杯ぐらいをよく振っといて、めっちゃ冷えたやつを普通に飲んだら、冷えてなくてもめちゃめちゃ美味しいです。なんか甘酒の概念が変わるぐらい、これ本当におすすめ。飲むタイミングとしては朝飲むのが一番いいみたいで、麹と井戸水だけの手作り甘酒めっちゃ美味しいです本当に。よかったら騙されたと思って飲んでみてください。ありがとうございました。